ありがとうございました。次にお送りいたします曲はソーランファンクラウンドミッドナイトセプテンバーメモリーズオブユーシングシングシングです。日本民謡のソーラン節をアレンジした曲やピッコロ、トロンボーンのソロ、サックスのソリ、クラリネットのソロなどが詰まった曲目となっております。手拍子などをして一緒に盛り上がりましょう。それでは最後までお楽しみください。どうぞ。
吹奏楽部の皆様、圧倒的パフォーマンスありがとうございました。改めて拍手をお願いいたします。